ソアーヌ、まさかソアーヌじゃないの？エレナを駆け寄ってソアーヌに抱きついた。落ち着いてよエレナ、私ちょっと怪我をしてるんだから。また会えるなんて信じられない。一応僕ここにもいるんだけどね。あ、ごめん、あんたもここにいたのね。エレナは彼の首に抱きついた。僕たちがエレナ一人を楽しませておくと思うかい？音楽の演奏は全くダメだけど、馬術の振り付けなら任せてよ。確かにあんたそうだね、馬術の腕は他のよりも冴えてるけどね。その通り、私まさか二人とここに会えるなんて信じられない。ずっと一人ぼっちだと思ってたのに。ソアーヌがエレナの両腕を掴んだ。エレナはね、一人じゃないんだから。私たちいつでもどこでも力になるからね。なんかくっさいな、その言い方。あなたたちみたいな友達を持てて本当にラッキーだと思う。私、エレナは感動で涙が出そうになった。まさにその通り、お互い様だよ。俺たちってひょっとして友達としては一流だって言えるかもね。ねえ聞いて、私の両親が誘拐されたって聞いたわ。マルクス以後とテレザ女王とかいう人たちの人質になってるって、もしかして知ってた？ああ聞いた聞いた。テレザとかなんとかっていう兵隊たちは、魔術師マルクス以後の奴隷として働かせるために音楽家たちを捕まえているみたいね。みんな生きてるけど、元の人間の姿に戻せるかどうかはわからないらしいよ。そうらしいね。私たちが知ってる人で魔術にかかった人がいるかしら？いないと思う。予言があるらしいってことは聞いてるけど、本当のところは誰にも分かってない。噂だけだからね。噂によれば、満月の夜、薬一鍋、発情期の引き返るのよだれ7滴、処女の金髪一房。そんなものあるわけないじゃん。あんたジョークばっかり。分かったよ。はいはい。ふん。エレナ、もしかしてもう外に出た？そうじゃなかったら、一緒にその辺歩いてみない？そうね、